ウィーシュ、トロコンです。今回はですね、こんな新しい、ゲームをやっていこうというところで、馬プラっていうんですけど、競馬プライドっていう名前の、ゲームでございまして、僕ね、結構競馬とか馬って好きなんですよ。で、今回なんでこれを、知ったかというとですね、いとこが教えてくれました。なんかね、あれに似てるゲームだよっていう。そうですね、簡単に言えば、あのプロスピンそっくり。プロスピに、なんか能力設定とかめっちゃ似てるんですよ。あの能力の表示の仕方とかね。だから簡単に言うと、こんな感じで、スピード、スタミナってあると思うんですけど、根性かな。これ、3捨て。要するに、ABC 評価なんですよね。なので、わかりやすいじゃないですか。だから、こういうのはね、ちょっと、僕もともとプロスピやってるんで、めっちゃわかりやすいなと思って。はい。で、まあ一応こんな感じでガッシャー回って。まあ石は250個で回す10連っていうのは変わりないんですけども。で、僕の知ってる馬とかも結構いるんですよね、こうやって。アーモンドアイとか。で、あとは、そうだな、ビブロスとかインティとかも知ってるし、はい。で、見てみると、アーモンドアイ強いですよね、これ。結局、能力値見てみたら、ね、そこの 3評価だから、まあ、ABC だからね。やっぱ A が多い方が強いんですよね、簡単に言えばね。うん。サリオスとか懐かしいよね。うん。めちゃくちゃ懐かしい。で、ディープインパクトね。やっぱ強いね、これ。やっぱ化け物になったんだなっていう。まあ、LG っていうのはこれレジェンドやと思うんだけどね。レジェンド枠でしょうね、おそらく。はい。だからこうやって、まあ、現役じゃない馬も多分引けるのかなって感じですね。はい。で、ワグネリアンとかね、いますね。はい。で、はい、でですね、一応、初回、始めると、石が265個か。と、あと、この、チケットっていうのをもらえるんですよね。これをね、引いていって、リセンバラをしていくという感じでございます。はい。で、これは、どうなのかな？演出的には。来た！来たよ、これ。これ多分 S ランクいるだろ。いるぞ、これ。だってレインボーだもん。で、ああやって、赤とかレインボーとか、あとは、緑とか青とか、そういったところで期待度を、見ていく感じだと思いますね。はい。で、B が青で、A が赤で、S がゴールドって感じだね。うん。さあ、どうだ。S ランク、誰出るか。来た！どうだ！おー、ワイドファロー懐かしい。ワイドファロー懐かしい。マジ懐かしい。なんか、ダートバイだよね、確かね。福永さんが乗ってたような感じますね。はい、プレミアム10連ですね。はい。で、ちょっとね、リセバラをやるっていうのもちょっと見てみたいので、どうやってやるのか。一応まあ、最初はですね、チュートリアルするんですけど、なんかね、調べたらチュートリアルしなくてもできるらしいんですよ、これ。リセバラがめっちゃ早いらしくて。そこもね、結構優秀な点かなってところなんですよね。はい。じゃあ、ちょっとサクサク引いていこうかなと思いますね。はい。多分、リセバラします、このまま。はい、普通に。で、これが A ランクかな。おー、3列ホープ。これダートバイね。はい。フィエールマンとか、すげえな。じゃあ S ランクプレミアガチャチケットやっていきましょうか。はい。これ S ランク確定なんでね。まあ、演出は気にしなくてもいいと。まあ、でもね、なんだろうな。プロスピよりも結構選手というか馬の数っていうのは、まあ、プロ野球選手に比べて少ないかなと思うんですよ。なので、まあ、割と、例えばね、G1 取った馬とか、そういった馬とか、あとは、有名な馬とか、そういったところで集めてると思う。かぶりやん。これかぶりやん。これリセマラ確定やわ。で、ちょっとね、リセマラを今からしてみようかなと思います。はい、戻ってきましたと。でですね、リセマラなんですけど、なんか調べたら、このね、メニュー、歯車マークですね。このユーザーデータ削除。これをもう押したら、もうチュートリアルをせずに、もうできるらしいんですよ。なので、
はい、めちゃめちゃ簡単ですよね。そういった意味ではユーザーデータを削除してその後にすぐに始めると、はい、でチュートリアルをスキップスルーを押せばできると、はい、これは良心的だと思いますよ。で、これログインボーナスここで普通にもらえますからね。はい、でこれでもう繰り返していけば、まあいいキャラが出るまでというか、まあ自分が好きな馬が出るまで続けていけるいくことができるって感じですね。先ほどのように265個の馬蹄石とチケットをもらいます。はい、これはねめちゃくちゃ優秀だと思いますね。でこれで、ひたすら引き続けるという感じでございます。これ簡単でしょ。いや、これ結構いいゲームやと思いますよ、個人的には。そう思いますね。だからちょっとねこの、馬プラの、実況、そちらの方もちょっと合わせてやっていこうと思いますので、はい、まあ、出らんやったけどねまあいいや、よしでこう、はい。まあ S がね、まあ複数出るまではねやってもいいのかなっていう感じは個人的にはしますけどね。はい、さあどうでしょうか。さあ、まあちょっとね演出的にはしょぼいけどね、これはどうでしょう。10連やからね、これちょっと見とかんとね、わからんけんね。うん。さあ、どうだ。当然すりゃ。なるほどね。うん。はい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 。で、スランクプレミアガシャチケットですね。はい。で、これで誰が出るか。チャンスは十分ありますと。まあ、でもこれは確定なんでね。はい。さあどうだ。お、春うらら。春うららってめちゃ懐かしいよね。結構なんか有名だと思うじゃないこれ。ねえ、春うららですよ。うららちゃん、懐かしいね。ちょ、能力見てみようか。まあ、レジェンド枠だと思うんだけど、うん。ロード中でございますね。ちょっとロードが長いでございますね。はい。春うらら、春うらら。春うららちゃん。S ランクで、見ていきますと。はい、こんな感じでございます。まあ、やっぱりね、ちょっと、伝説の未勝利馬というところで、言われてたぐらいあって、人気の馬でございました。はい、というところで、この実況ね、バンバン続けていこうと思うんで、ぜひとも楽しみに、次の更新待っていてください。よろしくお願いします。ありがとうございました。